は綺麗。あれだ。ラズベリーとバニラがすげえ合う。はい、おはようございます。おはようございます。本日は12月の中旬となっております。はい、いやー寒いね。寒いですね。やっぱりね。いやびっくりしたね。はい、今日なんですけども、本日は釧路初の日帰り定期観光バスというのをね、皆様方にご紹介していきたいというふうに思います。やっぱあれですよね。冬のね、雪道、やっぱり観光苦手だとかってね、吹雪になったらどうしようとかね、そういったのもあるんで、今日はこういったね、釧路初の日帰り観光バスでいろいろこう回っていきたいというふうに思っております。こちらのね、ホワイトピリカ号なんですけども、1月の20日から3月の12日までの運行というようなことで、まだ運行期間前なんですけど、今日は特別にね、バスの方を借り切って、ちょっとね、そのルート走って、実際に皆様方に紹介して、こういったところ走りますよっていうのをね、お伝えできればなというふうに思っております。社長、これ乗るの初めて？僕初めてなんですよ。代表は？初めてです。初めて？はい。僕も初めてなんですよ。はい。みんな初めて。みんな初めて。ね、そうです。なんで、ちょっとね、今日はね、乗ってどういったところでどういった感じで楽しめるのかっていうのをね、皆様方に紹介していきたいというふうに思います。行く場所がですね、鶴見台、砂湯、硫黄山で、昼食なって摩周湖第一展望台の阿寒湖温泉というところでぐるっと回って帰ってくるというようなところになってます。今多分こちらにバーってね、出てるんでね、こういったところでね、今日はね、一日ゆっくり回っていきたいというふうに思います。ぜひこれを見てね、冬の観光を検討してみていただけたら幸いです。遅れました。今日はね、カメラマン社長です。はい、よろしくお願いします。お願いします。サブで今日ね、なんか代表もサブで代表もいますんで、はい、じゃあね、早速行ってみたいと思います。はい。じゃあね、行きましょう。行きましょう。よいしょ。いいっすね。マリム館なんでしょ。マリム館と新金あるでしょ。皆様おはようございます。おはようございます。はい、本日はホワイトピリカ号並びに阿寒バスをご利用くださいまして誠にありがとうございます。とてもいいお天気で出発となりました。本日のホワイトピリカ号進めてまいります。意外と結構こちら朝早く通るの初めてだったりしますか？いや、上からってあんま見ないじゃないですか。そうですね、確かにね、乗用車でね、いつも走るから。そっか、そうですね、目線の高さがやっぱり高いからすごいいいよ。釧路管内の釧路市、釧路町、標茶町、鶴居村にまたがっており、面積は28,788ヘクタールという広さです。一応日本で一番広い湿地帯の国立公園と言われております釧路湿原国立公園に、こちらの北東坂から入ってまいります。右手に看板も見えてまいりまして、ここから釧路湿原国立公園に入っていきます。右奥には釧路の街並みがちらっと見えまして、こちらから釧路湿原がもう少しで右手に見えてまいります。右手に見えてまいりましたのが釧路湿原展望台です。大切な、失礼いたしました。釧路湿原、この湿原を多くの人にご覧いただこうと、知っていただこうということで作られたという施設です。釧路出身の建築家、モズナ貴公子が設計なさったという、そんな場所を過ぎますと、釧路市と一旦お別れいたしまして、鶴居村に入ってまいります。鶴居村に入りますと、すぐに右手見えてまいりますのが釧路湿原です。今日は遠くの丘まで見えてますね。右手ちらっとご覧くださいませ。長距離トラックの運転手さんたちの休憩場所にもなってます。北斗展望台の向こう側、綺麗に見えてますね。釧路
出現でございます。この辺からちらっと。はい、それでは到着です。はい、通常でしたら20分ほどお時間お取りしております。これ社長、ここ、はい。よろしいですよ。なんかチーズ、美味しいって言ってたんで、はい。買ってきましょう。そうですね。チーズ、せっかくなんで。はい。はい、鶴見台到着ですね。で、こちらがだいたい釧路の、釧路から40分ぐらいだったかな。今日は出発のね場所違ったんですけども、だいたい釧路市内のあの辺のホテルぐるぐる回ったところから40分ぐらいで到着のところとなります。いやー、単調いっぱいいますね。いますね。12月中旬。はい。これが今ちょっとね、釧路12月中旬ってあんま雪降らないんで、うん。こんなイメージですけど、こんな感じですけど、1月とかね2月になってくると雪がねどんどん降ってきて、もう全部雪原になりますから、はい。すごい綺麗な感じのね絵になる。こういったところでね、大体20分ぐらいかな、過ごしてくださいというようなことになってます。見るだけではなくてね、先ほどもね、ちらっと言った、後ろの方のね、はい、そちらの方のね、レストラン等々でね、なんか食べれるというようなところもあるんで、そちらの方でもね、食べていきたいというふうに思います。やっぱり羽広げたらでかいうね、ん。すごく。買い物、はい。なんか見てみましょう。見てみましょうせっ。かくなんでね、行きましょう。これじゃない？これさっき言ってたチーズ。そう、日本航空のあれの飛行機の中でもやってた。ほう。これ一つ1000円ですけど。ほう。買ってこ、せっかくだから。プラスで採用になったものです。へえ。で、こちらがシルバーで金賞を受賞した。へえ。で、その小さいのも入って、いろんな種類が入っていて。あ、そう。入って1080円。あ、すごいね。これはとってもお得なセットです。はいはいはい。社長、本日一発目いきますか。いきますか？いきますか。あ、すごいですよね、これ。社長、これ。単調で単調。うん。頭も赤いし、羽生えてる。いいっすねこんな感じでね、食べてみたいと思います。いただきます。はい。これ、やっぱりこれ、どうやって食べるの？頭かなああ、合う。ラズベリーとええ。バニラがすげえ合う。おお。これ、うまい、これ、美味しい。普通の単色、はい。バニラだけとか濃厚ミルクだけとかじゃないんで、えこのアクセントがすごいいい。うん。どう代表？代表どうです？濃厚です。濃厚だよね。うん美味しい。はい、ということでね、鶴見台とこちらの方で、ドレミファソラ。はい。ね、いろいろと買えます。チーズも買えたりね、旅の友がね、こうやって買えたりとかするんで、なんか12月1日からバスのね、車内でも食べていいと。はい。大きい声出さなかったらね、いうことだったんでね、こういったのも買って、楽しく、バスの旅を過ごすというようなところですね。はい。で、今から向かうのが、シャルコ内の方ですね。これ大体1時間ぐらいかな。1時間ちょっとバスで走るんでね、準備して乗りましょう。はい。じゃあ行きます。鶴見台後にしてまいりまして、これから進めてまいります先は屈斜路湖というほとりにあります砂湯というところへと進めてまいります。しかも昨日ね、もう夕方ぐらいから動き始めて、では夜行性なので夕方ぐらいにとことこと歩いてる姿も見かけます。はい、それではこちらが左手、8
80平方キロメートルの面積があります屈斜路湖左手でございます。あ、今日綺麗にご覧いただけてますね。はい、左手が屈斜路湖でございます。そして下を通って右手が釧路川でございます。はい、釧路川の水口にあたる地点におります。第一級河川となっております。この釧路川、ここから154キロの長い旅路の末に太平洋に注いでおります。砂湯到着でございます。通常でしたら確か20分ぐらいお時間お取りするところでございます。白鳥いますね。いてくれております。ここは冬でもその砂の下からじわじわ温泉が出てるので凍ることがない。そこに白鳥たちが集まってきます。はい、こちらが屈斜路湖でございます。周囲 57km、80平方キロメートル。真ん中にはオムライスみたいな形の看護師が入るのが見えておりまして、周囲12キロ、湖面からの高さは355メートルの高さがございます。はい、砂湯の方に到着です。1時間ちょっとかな、はいバスでね、山頂の鶴見台からこう走ってきてます。はいこちらでは、砂湯で20分ほど時間ありますんで、近くにね、白鳥もありますんで、そういったのでね、見ていただけたらなというふうに思っております。はい、じゃあこちらでね、砂湯は終了となります。なんかね、レストハウスかな、もうなんかいろいろお土産ね、入ってるんでね、そちらの中でも見ていただけたらなと思うのと、白鳥がすぐ近くまで見れます。で、あと多分これ、結氷した時にお見渡りみたいな感じのこうボコボコってなるんで、そういったところも多分2月の中旬ぐらいかな。一番冷え込んでる時にね、来たらもしかしたら見える可能性もあるよというようなところで、そういったで超自然現象がね、見えるところとなっております。じゃあこちらをね、後にして、だいたい10分、15分ぐらいかな。で、バス乗って次の硫黄山の方に、移動していきたいというふうに思います。じゃあ行きます。はい、冬凍ったらこの辺り左手ですね。この辺り左手が今日はちょっといませんけれど、毎年凍らないところなので温泉が出てて、ここに白鳥たちがやってきます。湯の川公園、右手に見えてまいります。はい、こちら。右手が湯の川公園です。この立ち上っているのがお湯の川、温泉の川、湯の川というものです。少し緑色に見えるのは硫黄の成分が変化して沈んでいるからです。足湯入ってる人いますね。足湯、本当です。足湯入ってますね。お買い物後でしょうか。あったかそう。あったかそうです。今日はあったかいわ。そしてここの名物はやっぱり噴気口の熱で温めてできた卵でございます。蒸し卵もそうですし、あとはソフトクリームもあっさりめで美味しいんですけれども、温玉ソフトっていうコーンフレークの中にこのココアクッキーが入ってて、でそのソフトクリームさっぱりしたのが乗ってて、ちょっとなんかみたらしみたいなソースが乗ってて、温泉卵ドンって乗ってるっていう、よーく混ぜて召し上がってください。はい、温玉ソフトっていうのがありますので、ぜひ、はい。今日は風向きがこちらなので、いいですね。硫黄の匂いが。はい、濃いめでございますが。子供の頃苦手だったこの匂いもそうなんですか。大人になれば大丈夫みたいな。いいですね。ぜひ近くまで行きます行きますください。はい、もちろんもちろん。全体的に見て、ええ。右の端の方を歩かれた方がなだらかで歩きやすいです。こっちの方ですね。はい、じゃあこちらね、硫黄山の方に到着です。釧路から15分、10分ぐらいだったかな。で、バス乗ってもうすぐ
の硫黄山になってます。いや、今日すごいね、社長ね、煙ね。出てますね。く出てて、あそこはね、近くまで行けるんで行ってみたいと思います。こちらの硫黄山なんですけども、大体ね、30分ぐらい時間ありますんで、まあ、中見たりとかね、あと後でね、後ろの方で、さっきバスガイドさん言ってたんですけど、温玉ソフト、はい。温泉卵ソフトがなんかすごい人気らしいんで、それもね、ちょっとね、食べてみたいなというふうに思います。じゃあ早速ね、あそこの煙のとこまで、はい。社長行きますか。行ってみましょう。はい、じゃあ行ってみましょう。ねえ、これいつとか来た時よりもすごくない？めっちゃ出てない煙。今日は出てます。何したのこれ今日。地球が生きてる証拠ですよ、これは。いい時に来た。すごい。暑い。あったかい。ああ。どうですか？まろやか。まろやか。黄身がまろやか。もはい、それでは道の駅満州温泉到着でございます。はい、ということでね、道の駅摩周温泉の方に到着です。こちらではですね、昼食を食べるというような時間になってて、55分間のね、時間が、こちらの方であるというようなことになってます。で、昼食会場なんですけども、まあ、あらかじめお弁当というようなところだったんで、2階の方にね、上がれる階段あるんで、そちらから上がって、そこの会場で食べるというようなことになってます。いや、結構広かったね。広かったですよね。ね、はい。なんでいいのかなと思ってます。いやでね、昼食なんですけど、なんかね、今年のメニューがね、まあちょっと決まってないらしいんですよね。で、ちなみに去年の、まあ昼食メニューっていうのはこちらになりますから。豚丼弁当らしいんですよね。美味しそうですね、とてもなくね。はい、なので、まあ多分ね、今年もね、まあこういった感じの豚丼弁当になるんじゃないのかなというようなところです。今日はね、まだ運行期間前なんで、その豚丼弁当というのはないんで、まあ、ちょっと違うものを食べに行こうかなというふうには思ってるんですけども、まあ、実際にはね、運行してる期間は、まあこういった豚丼弁当を食べてくださいということになってます。桜餅。桜餅はなんかないよね。桜餅ですか。はい、これね、12月1日から食べてもいいということなんでね、はい、もう早速バスの中で食べていきましょう。桜餅、どんなこれあれだね、本当葉っぱ葉っぱだよね、これね。葉っぱって何？葉っぱ。食べます。いただきます。どうですか？つぶつぶ。めっちゃ桜餅これ。これやばいっすね。これ社長、これやばいわ。あ、危ない危ない。今、集合到着ですね。じゃあ、ガイドさんの後について行ってみましょう。はい。ご案内します。今日は綺麗だ。すごい綺麗だ。
すごい綺麗だよ。風強いけど。葉っぱだったですよ。綺麗だね、今日は綺麗。すごい綺麗。いろいろ違って見えるすごいいい場所でございます。で、出ております正面の山がご紹介いたしましたマシューダ区。そして左前方にありますのが、なかなかハブ一種、神となったローバと言われております島です。それからの爆発した火山の頂上が見えております。そしてその島の右上の方にありますのが白い山、シャリ岳。あれだけ。はい、白坂連山最南端もご覧いただけます。綺麗に見えますね。はい、今日は綺麗にご覧いただけておりますね。これ、社長、マシューコ来ましたけどね。はい。 7月30日から。社長来てないでしょ？来ました。来たの？来た。はい。寒いテラス。はい。ね。すごいよね、これね。うん。しっかりとはい。なっててね。で、これ、変わってます。で、ここ本来は何もなかったところに、カムイテラスっていうのが7月30日にできて、座ったりとかして、はい。ゆっくりこうマシューコを見ることができるうんというような施設になってます。で、もちろん、テイクアウト、売店ってあるんで、物を持ってね、こちらの方に来てもいいですよ、というようなところになってますので、今日はね、若干それを皆様方にお伝えしていきたいなと思います。じゃあちょっと行ってみましょう。はい。どうぞ。こんな感じでね、椅子なってるんですけど、今日12月15日なんで、とてつもなく寒い。はい。寒いんですけど、これがもし夏だったら、こうやって座ってね、こうやって座って、こんな感じで、星空も見れる。うん。ね。で、プラス、こんな感じで、足湯も見れる。とてもいいような、いい感じで、ゆったりできる。で、ちゃんとドリンクホルダーとかもあるんで、コーヒーとかね、置きながら、ゆっくりできる。というようなところが、新しいカムイテラスの、魅力になってくるのかなと思います。ぜひ、ちょっと冬は厳しいですけどね、社長ね。はい。夏だね。夏に来ていただいて、体感していただければなと思います。社長、大豆コーヒーうん。あるし、キリソフト、うん。ブルーソフト。はい。社長、はい。本日マシューの源流3個目。代表も本日3個目。3個目。これでも本当さ、なんか施設でさ、食べるのいっぱいありますよね。ありますよね。なんでちょっとこれをあれして、なんか皆様方何を食べるかっていうのをはい。吟味いただければはいありがたいですね。じゃあ座って。はい。だから源流ソフトです。マシューの源流ソフト。マシューのフリュースを使ってそうですね。元気ですね。清らかはい。はい。はい。謎の乾杯。謎のソフト乾杯。いただきます。このさ、ヨーグルト風味いいよね。ですよね。うん。そのちょっとスッキリ具合と。そう、いい。めちゃめちゃいい。これ本当に豚丼の弁当とか食べた後に、多分これ食べたら口の中すっきりして気持ちいいと思います。すごい美味しいです。源流ソフトは
ミルクのね、はいフレッシュな感じがするんですよ、これ。結構牛乳っぽい、そういい意味で、その味わいでございます。美味しいございます。右手に見えてまいりましたのが1371メートルのおあかん岳、そして左裾に目あかん岳、あかん富士まで見えてますね。はい、綺麗に山が見えております。雲の下にちゃんと出てきてくれてますね。そしてこの柵が切れたところ、右下にちらっと見えてまいります。この辺りから右下ご覧くださいませ。ちょっと奥凍ってますね。弁慶島でございます。はい、温泉街に入ってまいりました。温泉街に入ってまいりました。国道を通ってまいりまして、左手にバスターミナル、バスセンター見えてまいります。この後北見線とか他のバスに乗って旭川北見の方行きますよっていう方はこのバスセンターでバスにご乗車となります。ピリカ号で引き続き移動しますよっていう方はピリカ号のバス停にお戻りください。お願いします。はい、それではアイヌコタンが見えてまいります。もう少々で左手に赤アイヌコタン見えてきます。はい、アーチでアイヌコタンと書かれております。あちらから左手ご覧いただきますと赤アイヌコタンです。はい、こちらから左手ご覧くださいませ。赤アイヌコタンです。ずっと温熱地線のさらに奥にアイヌシアターイコロがあります。イコロは宝物という意味です。伝統舞踊の披露があるところですね。はい、そしてこちらの幸運の森商店街、木彫りのお店とかスタジオジブリのお店とか楽しいお店がいっぱいです。人がちょうどお待ちいただけておりました。はい、あちらがピリカ号のバス停でございます。こちらにお戻りになられてください。はい、それでは到着です。はい、マシューコから1時間半ぐらいかな。ね、バス乗ってこちらの方に到着。これ阿寒湖に到着になります。で、こちらのピリカ号。これ治ったね。綺麗になりました綺麗。になったね。この間、これ折れてたもんね、はい去年ね。折れてたので、今回綺麗になってるね。ピリカ号見やすくなってますんでね。こちらの方でのバスが到着となってます。で、このバスのいいところがあって、先ほどバスガイドさんもね、お話ししてた通り、阿寒湖で降りることできるんですよ。なので、釧路市内泊まってて、観光して、阿寒湖に泊まりたいという方は、ぜひね、こちらのバスで、こちらのね、来ていただければな、というふうに思ってます。で、そのバスは全部、ホテルさんね、こうやって次々泊まってくれるというようなこともありますんで、とても便利になってます。で、今度、ここから帰られる方はね、1時間後にね、またここに、バス来ます。ですので、あれだと3時15分。だから、の1時間後だから、4時15分なのかなに、こういうとこにバス、来る予定になってますんで、まあそういったことも含めてね、バスガイドさんのお話を聞いていただけたらいいかなというふうに思っております。はい、じゃあね、社長1時間あるということでね。はい。これ、できたのって、今年年、だったかな。そうだよね。まだ1年経ってない。はい。ね。阿寒湖のマリモの足湯というところで、ウレカリプっていう意味かな。大丈夫かな、カリプ大丈夫だね。はい。というようなところになってます。まあ1時間あるということでね、こういったところで足湯とかで浸かりながらでもいいですし、まあちょっとね、散策するとかね、あと日帰り温泉入るとか、いうようなところもあったんで、まあちょっとね、今日はね、こちら新しいところあったのでご紹介させていただきます。はい、1時間の過ごし方なんですけど、ワカサギ釣りというのはね、阿寒湖で
できるような感じになってます。今まだ12月の中旬なんで、凍ってませんが、運行する頃にはもうワカサギ釣りなんかができるのかな。その他には、ボッケ散策路。ね、去年だよね。はいで行ったのね。行きましため。っちゃ雪ふかふかなね、ボッケ散策路にも、まあ、こういってね、散策して歩くことができるよっていうようなところで、阿寒湖の自然を感じられるというようなことになってますんで、まあ、そういった楽しみ方もいいんではないのかなというふうに思っております。ワカサギ釣りとね、ボッケ散策路の方は、別の動画でもご紹介させてもらってるんで、そちらの方、ご参考にいただけたら幸いです。はい、ということでね、1時間ぐらいね、こう、阿寒湖をこうね、散策していただいて、またバスに戻ってきて乗ると。はいで、これで、釧路空港と、あと釧路駅の方に、釧路市内の方にね、はい向けて走っていくというようなことになります。じゃあ早速バスに乗って向かいましょう。年も16歳の春を迎え、湖畔に咲くウトの花よりも美しくなっていきました。やがてコタンの掟に従い、瀬戸名の婿選びの日が来て、定められた相手は福村長の次男メカニというコタンで一番の乱暴者でした。では皆様の旅はまだまだ続きます。お家の扉を開けるまでが旅というそうでございますので、皆様の旅を最後までお楽しみくださいませ。本日は定期観光バスホワイトピリカ号並びに阿寒バスをご利用くださいまして誠にありがとうございました。また私の拙い案内に最後までお付き合いくださいまして誠にありがとうございました。それでは、ありがとうございます。ありがとうございました。戻ってまいりました。1日日帰り観光バス。いや、所長よかったね。よかったですね。ね、なんか漏れなく全部見える。えね、本当日帰り観光バスになってるんで、これ本当にシーズンになるとね、雪景色の超自然とか、え。うん。ね、超景色とかっていうのがこう見れるような、はい。まあとてもいいコースになってるのかなと思ってます。いや、阿寒湖でね、下車できるとか結構うん。でかいよね。こうぐるぐる回りながら。いいですよねい。や、本当に良かったかなというふうに思います。で、今日お伝えしたいのは、まあ、そういった観光地は行けますよというところと、やっぱりね、北海道の醍醐味であるソフトクリーム。はい。ね、ほとんどの場所で食べれうんるというのは、これで皆様方にお伝えできたのかなというふうに思いますので、まあ、ちょっとね、こういった私どもの動画見てね、いや、ここで食べたいなとかっていうのがあれば、まあ、ご参考にしていただけたらありがたいなというふうには思っております。詳細につきましてはね、ホワイトペリカンの詳細につきましては、概要欄の方に URL 記載しておきますので、そちらの方でご確認いただけたら幸いです。では本日はこちらで終了となります。ではまた次回お会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。